まず、プラットフォームサービスとインダストリークラウドの意味ということでご案内をいたします。ご紹介する内容はこういった形です。はい、でオートレスクユニバーシティ、今年ですね、3年ぶりに対面形式でアメリカのニューオリンズ、これで9月の確か終わりですかね。開催がございまして、そこでいくつか発表がございました。まずインダストリークラウドということで、オートデスクフォーマフロー、フュージョンという新しい、まあ、製品ではないんですけれども、発表がございます。この後詳しく内容をご紹介いたします。これに伴いまして、従来オートデスクフォージと呼んでいた、まあ、API セットですけれども、こちらの方をプラットフォームサービスというふうな名前に変更しています。まあ、略して APS と長いので、そんなふうに呼んで。あ、ごめんなさい、ミュートをお願いします、参加されている方。はい、失礼しました。視聴していただいている方、ミュートでお願いできますでしょうか。ちょっとお待ちください。ないか。はい、失礼しました。フォージをオートデスク、プラットフォームサービスに変更しております。で、この意味合いなんですけれども、具体的にどういったところかというところをお話しいたします。ベースとしてはですね、今までフォージと呼んでいたオートデスクプラットフォームサービスを使って、インダストリークラウド、左手の方からフォーマ、フュージョン、フローと、いうふうで新しい、まあ、製品になってませんけれども、こういったコンセプトをご案内しております。API 的にはこういう感じですね。プラットフォームサービスがあって、その API を使って、フロー、フォーマー、フュージョン、これが作られているということになります。で、この名称変更の意味なんですけれども、具体的にはですね、オートデスク、向かって左手の方から右手の方に会社のスタイルを変えていこうというふうにしております。今まで Revit、AutoCAD、Inventor といった製品を開発するベンダーという立ち位置で、デザイン部門、あるいはその設計、施工、エンジニアリング部門の方に製品を販売して使っていただいたんですが、こういった部分、競合他社、世界中にたくさんいらっしゃいます。そういった部分もあって、どうしても最近ですね、コストを重視して、値段が安くなってしまってきていると、そういった傾向があります。でもちろんこういった製品、今まで通り開発、販売をしていくんですけれども、どちらかというと、オートデスクはエンタープライズソリューション、こういったツールというか、ソリューションですね、ツールというよりソリューションを提供するアドバイザーになっていこうというふうな立ち位置でビジネスの方向を変えていこうとしています。当然ですけれども、既存の製品というのは設計、施工、エンジニアリング部門の方たちだけということだったんですが、これからそういった方向性の上で、どちらかというと企業のトップの方たちですね、こういった方たちにも直接リーチしていこうというふうな意気込みがございます。ですので、これに必要な素材というのをこれから私たち提供していくわけですね。でそんな中で、要はプラットフォームというものを提供して、それをどんどん使っていただこうというふうに考えているんですが、どうしてもフォージという言葉を今まで導入してお客様に説明しようとすると、はいっていう話になってしまいます。ちょっとフォージっていう言葉自体、日本では、ね、あまり馴染みがないと思うんですが、こちらの名前ですと、どうしてもフォージの説明を先にしないといけないということになってしまって、なかなかこう話が進まないということがありました。なので、もう少し直感的にご理解いただけるように、名前をプラットフォームサービスというふうに変えています。で現在ですね、オートデスクが提供しているクラウドサービス、あるいはデスクトップ製品一部もそうなんですが、ほとんどフォージを使っていました。フォージを使っています。で要は製品のプラットフォームというふうな立ち位置で、開発が進んでいるんですけれども、どうしてもフォージのままだとそういった意味合いが伝わらないということで、プラットフォームサービスというふうな名前に変更しています。
まあ、これですと何かオートデスクのプラットフォームなんだなというふうな意味、細かい意味は分かっていただけないかもしれないんですけど、直感的に把握はしていただけるだろうということであります。で、そんな中で、名前が変わったのは分かりましたと。なぜじゃあインダストリークラウドが必要なんですかということなんですが、今までフォージを使ってたくさんのお客様にソリューションというのを構築していただいています。で、その中でなぜそれが可能になったかというと、フォージというのがウェブ技術ですね、オープンソースも含めて、業界標準のウェブ技術、クラウド技術、こういったものを使って他社との親和性が高まったというのが非常に大きいかと思います。まあ、ご承知いただいているように、HTML、それから CSS ですか、JavaScript ですね、RESTful API、こういった標準的なリソースを使うことによって、あたかも、まあ、ブロックを組み合わせるようにですね、各社、あるいはオープンソースを同じプラットフォーム上、ウェブ上で組み合わせて、新しいソリューションを構築するということができるようになりました。これは従来のデスクトップの頃と比べると、格段に接続性が高まったというふうに考えられると思います。で、そんな中で、オートレスクは十数年前からクラウドサービスを開発、提供しておりまして、開発の際に培った要素技術というものがありましたので、これを API 化してブランド化しましょうというので登場したのがフォージです。こういった部分に関してはご承知いただいているところですが、この部分の転換がこれから図られるというふうなことであります。で、今までのフォージの中でも、こういったウェブの技術をベースにしたということで、オートデスクが得意としていない分野の情報、あるいはソリューションリソースもこのように使えるようになっています。まあ、ご承知いただいていますように、オートデスク、設計、施工、そういった部分のデータですね。まあ、端的に言うとデザインデータっていうことになるんですが、こういった部分を強みとして持っておりますので、デザインデータプラス何々とつないで新しいソリューションを作ろうということであります。で、こういった中で、まあ、これもだいぶ前からある言葉ですけれども、API の使用料を取る、課金をすることによって、で、ビジネスというものを成り立たせようというふうな背景も一部ございます。そういった背景、API エコノミーというふうなことで呼ばれていますけれども、経済圏というか、どちらかというと、これ、技術用語というよりも経済用語なんですけれども、今まで API ってどちらかというと、一部のプロフェッショナルが使うものという認識だったんですが、ハードルがかなり低くなっていますので、そういった部分、API をもっともっと活用していただいて、新しいソリューションを構築するんだと、そういう場をですね、経済面で支えている、そんな環境が十分に整っているというふうにお考えいただくことができると思います。要はそんな中でオートレスクの名前を変えているわけですね。今までもうフォージで培ってきたエコシステム、API であるとか、販売の経路であるとか、デベロッパーさんとのエコシステム、こういったものをフォージからプラットフォームサービスに名前を変更しましたよ。そうすることによって、こういった API の加速ですね、利用の加速というのをオートレスクは狙っているわけでございます。ただ、そこの部分で一部壁がありますよね。クラウドの利用っていうのがもうだいぶ進んでいると思うんですが、相変わらずデータというのはファイルというデータ形式です。これで使われているということです。フォージを使ってたくさんのお客様が多くのソリューションを構築していただいているんですが、インベンターをお使いの方がインベンターのファイルをレビットユーザーに送っても、レビットでインベンターファイル開けません。その逆もしかりということで、ファイルというのがどうしても障壁になっているというのがもう徐々に明らかになってきているわけです。そこでオートデスクはクラウドを真に使うという意味合いを含めて、ファイルをクラウドにアップロードしたときにロックを外すというふうなイメージを取っていただいて、ロックを外してファイルの中にある個々のデータを取り出せるように、流上化と、粒のデータですね、流上化して、ファイルのそのものじゃなくて、ファイルの中のデータをクラウド上に保持するというふうなテクノロジーを開発いたしました。で、これから各業種で、今まではファイルベースで相手のファイル形式読めないよとか、いろいろ問題があったんですが、本当に必要なファイルの中の一部のデータを使ってコミュニケーション、コラボレーションしていきましょうということを考えています。実際、4G ですね、2015年の秋、AU でアメリカでですね、発表があって、
翌年の2016年の6月にローンチされたんですが、その当時からこういうコンセプトはございました。一部の方ご承知いただいていると思うんですが、HFDM というふうな名前で、こういったコンセプトを実現しようとしていたんですが、まあ、いろいろこうお客様、それからデベロッパー様からお声をいただいて、もう少し完成の高い、まあ高レベルから低レベルまでアクセスできるような API セットを構築しようと、模索をしてきたのが、こういった結果につながってきたわけです。当然ですが、こういった流動データを扱うクラウドコラボレーション API としてサードパーティーの方にも案内いたしますので、皆様自身も今後こういった流動データをして皆様のアプリから使ってデータ交換ができるようになります。ちょうどですね、今までファイル単位でデータ交換していたというのはシュガーポットですね。本当に必要なのはシュガーポットの中の一部の粒、お砂糖だったんですけど、まあそれができなかったので、お砂糖単位のコミュニケーション、それができなかったので、シュガーポットごと丸ごとデータ交換という形で、まあ、いわゆるファイルですけれども、使っていたというふうな嫌いがあったんですが、これをグラニュー糖の粒単位で必要な情報だけを取り出してコラボレーションに使えますよというふうに変えていくということでございます。でこれはレビットのファイルで考えてみると、レビットのファイルって1ギガになることとよくあると思うんですけど、ちょっとドアが変わっただけでもその変わったバージョンをですねアップロードして保存していくっていう必要があります。でもし流動データが使えれば、ドアの部分だけのデータを書き換えればですね、クラウド上でそのスナップショットをバージョンとして管理することで、今までよりも効率的に少ないサイズで、そういった更新バージョンを管理していくことができます。まあ、1ギガのレビットファイルをですね、1回アップロードして、99回バージョンを変更して、新しいファイルをアップロードすると、もう100ギガバイト、ストレージの中で管理していくということになるんですが、ちょっともう実際ダンセンスするんですよね。またさらにそれをダウンロードしてコラボレーションに使うと。ちょっとナンセンスなので、それを改めてバラバラにした流動データを変更した部分だけを変えていく。やっぱこれを使うことによって、仮に100回、まあ、99回バージョン変更があったとしても、トータルのデータの総量っていうのは多分 102GB とか 103MB といった形に収まるんではないかなということであります。まあ、これだけ聞いていただいても流動化のメリットというのを感じ取っていただけると思うんですが、こういった部分、翻ってみるとですね、ここ10年未満の間に新しいテクノロジーってどんどん出てきて、皆様のお仕事の環境で使われていると思います。3D プリンティング、VR、AR、MR、それから IoT センサーを使ったデジタルツインであるとか、天群データをキャプチャーして、画面でこう管理していくものに使うであるとかですね、ドローンのフォトグラメトリー、写真から 3D メッシュを作るっていうのもそれに該当するかと思います。またそういったデータを用いて機械学習、それから深層学習につなげていくということも、ここ数年、活発になってきています。すべて元になっているのはデータであるというところです。このデータが今まで通りですね、ファイルで特定のソフトウェアでないと見れない、読めないというふうになると、かなり障壁になるのは明らかです。ですので、オートデスクはこういったデータにメスを入れて、流動化することで、こういったコミュニケーション、コラボレーションを活発にしようというふうに考えたわけでございます。ということで、この流動データを初めから扱えるクラウドプラットフォームがあればいいですよね。そういったところで出てきたのがインダストリークラウドと。まあ、業界、業種別ってなってますけど、製造業と建設業、あるいはメディアインターメント業、こういった中では扱うべき流動データの粒っていうのが違っています。まあ、共通する部分もあるかと思うんですが、こういった部分はやはりスキーマを定義するという意味合いで異なっていくというふうに思いますので、ですので、業種別にインダストリークラウドをご用意するという決定に至ったわけでございます。で、こういった流動データを使うクラウド上のモデル、オートデスクではクラウドインフォメーションモデルと呼んでいます。まあ、ビルディングインフォメーションモデルに似ていますけれども、クラウド上でデータを扱うというふうな、そういった意味合いでございます。そこで、まあ、業種別にですね、建設業向けには AEC クラウドインフォメーションモデル、これをオートデスクフォーマという名前でご提供しましょう。
製造業向けにはフュージョンですね、さらに M&E 向けにはフローという名前でインダストリークラウドをご用意いたします。こんなふうにですね、捉えていただきたいというふうに思います。つまり、今まではクラウドサービスを作る中で、要素技術ができたので、それをセットにして API としてご提供していた、まあ、これがフォージだったんですが、これからはですね、こういった流上データを扱うフレームワークをご用意して、まあ、旧フォージ、今で言うとオートデスクプラットフォームサービスの中に入れ込んで、皆様のサードパーティーアプリも含めて、オートデスクの製品に活用させていこうということであります。まあ、ちょっと逆の流れになってきたということになります。で、まあ、プラットフォームありきでインダストリークラウドというのをお話ししたのは、そういった意味合いがございます。ただですね、今現在皆様にお使いいただける API というふうに考えていますと、今使えるのはまだこの2つだけです。データ交換、流上データを使ったデータ交換でデータエクスチェンジ API というのがございます。それから製造業向けのオートデスクフュージョンにあたる API セットがフュージョンデータというもので公開されています。まあ、一部ベータ版というふうな形なんですが、建設業向けとか、あるいはエヴァントリー向けですね、メディアエンターテイメント向けのクラウドインフォメーションモデルに対応する API というのはまだこれからです。で、よくアメリカの方で上司が言うんですけれども、オートデスク、VIM というのをですね、現在主流にビジネスをしております。この VIM というのはですね、もう20年ぐらい前にオートデスクはレビットテクノロジーという会社を買収して、現在のレビットを、まあ、継続的に開発、その中で API というのを導入して、レビット API でカスタマイズをしていただくという環境を整えました。で、それをどんどん成長させてきて、今現在ですね、建設業で VIM を語らずに設計は語れないと思うんですが、ここに至るまで20年かかっているわけですね。ですので、これから20年かかるとは思いませんけど、クラウドインフォメーションモデルを使って、ファイルを脱却して、流上データがデータ交換の主要になるというふうになるのは、もう少し時間がかかるだろうと。つまり来年、再来年、これが急に実現した、まあ、実現はしてるんですけど、皆様にお使いいただける環境が整って、皆さんが使い始めるかというと、そうはならないと思っています。ですので、まあ、壮大なロングタームの計画ではあるんですけれども、そういった意味で API セット、まだ完全に揃っていないんですが、ご紹介した流上データを扱う API セットがこれから出てくると、そんなふうに捉えていただきたいと思います。で、その利点ということなんですが、これからいくつか動画を見ていただきます。その前にですね、こういった部分、今、レビットとインペンターの間のコラボレーションということで、まあ、これデータエクスチェンジに相当するんですが、レビットの中のデータを流上化して、一部のデータをインペンターとか、あるいはパワーオートメイト、マイクロソフトのツールですけれども、こういったものにデータを抽出して渡そうというふうなものが実現されています。具体的にはですね、まあ、これオートデスク、コーポレート標準のストレージサービスとして、マイクロソフトのワンドライブを使っています。プラチナ、何ていうのかちょっとわかりませんけど、契約がちょっと高いお金払ってるらしくて、ワンドライブの中からパワーオートメイトというマイクロソフトのツール、ソリューションですかね、自動化ソリューションを使うことができます。この中でフローの作成ということで、さまざまなフローをですね、まあ、ドラッグドロップであるとか、フローチャートを設定するような形で実現することができます。このマイクロソフトのパワーオートメイトを使うソリューションというのを今ご用意できています。具体的にはですね、この中からフローの作成としていただいて、オートデスクコンストラクションクラウドの中に、あるプラグインですね、アプリをご用意しています。これをアカウントアドミンの方が有効にしていただくと、オートデスクコンストラクションクラウドの上にレビットファイルをアップロードして、データ交換を作成、まあ、これ英語にするとデータエクスチェンジを作成ということになると思うんですが、ビューごとに、流上データを作るということができるようになります。
作られた、分解された流上データは、レビットのファイルを丸ごと投稿するのではなくて、その中の一部のデータを抜き出して、Excel のこのセルに埋め込んでくださいよというふうなマッピングをすることによって、Excel のシートの上にですね、例えば縦具表のようなもの、レビットの中にあって、実際レビット持ってないんだけど、その中の情報が欲しいと。そういった場面では一部のデータをマッピングして抽出して表を作るということができます。一回これ設定してしまうと、デビットの新しいバージョンをアップロードすると流上データの再作成というのが自動的に行われて、こうですね、抽出したデータは Excel の中に順番にこう埋め込まれていくというふうなことができるようになっています。こんな感じです。なので、この部分に関しては、プログラミングをご存じない方も、こういったツールが使えるようになります。これが流上データの一つの利点ですね。レビット1ギガあっても、その中から自動的に必要な情報だけを抽出して利用することができるということであります。で、次の例はですね、レビットとインベンターのコラボレーションということで、これ CAD をお使いの方は一番わかりやすいかと思うんですが、レビットの一部のデータを抽出して、流上データとして抽出して、これをインベンター側の方にインポートして、工場レイアウトの作成で利用していくというふうなものです。レビットファイルをコンストラクションクラウドにアップロードしていただいて、ここでやはり先ほどと同じように、ビューごとにデータ交換を作成というふうな指定をします。作成するときに、プロジェクトの中の特定のフォルダを指定するというふうな作業は、ファイルと同じようなイメージなんですが、ここでデータ交換用の流用データを用意するということをします。で、クラウドの中で流上データが用意できましたが、今度はインベンター側でこれをインポートしていく、流上データ、必要な情報をインポートしていくということをしていきます。Can be shared as a data exchange in a dedicated folder. Collaborators working in investor. で、ここではインベンター側に画面が切り替わりまして、公開されたデータ交換用の流上データ、レビット丸ごとではなくて、流上化された部分だけをインベンターに取り込んで、その中で実際の工場の機器ですね、レイアウトをインベンター側で設計したデータがありますので、これをマージすることによって、実際物理的にはかなり大きなサイズになると思うんですが、こういった設計を進めていくというふうなことができるようになります。この場合は文字データ、メタデータではなくて、幾何データを流上化してインベンターに取り込んだということになります。でさらにですね、まだこれもベータ版という立ち位置なんですが、データエクスチェンジ API で流上データを使うということで、今までできなかったライノセラスとレビットのコラボレーション、コミュニケーションというのができるようになっています。この場合、向かって左手がレビット、右手がライノセラス、ライノです。レビット側の方でデータ交換で抽出した領域、フィルタリングをして、これを流上化データとして公開をします。先ほど来はですね、コンストラクションクラウド、オートデスクドックスの上で流上データを作っていましたけれども、この場合はもうダイレクトに流上データをレビットの中から直接指定していきます。でここでパブリッシュをしていただくと、各データですね、デビットのファイルの中の一部のデータが流上化されて、他のアプリケーション、そういったものとコラボレーションできるようになりました。で今度はそうしたらですね、デビットのデータをライノセラス側の方で流上データを取り込むというふうな手続きをしていただくことによって、公開された流上データ、デビットの中の一部のデータをライノセラス側の方にインポートして、それを活用していく、デザインにつなげていくというふうなことができるようになります。でこれで、ライノセラス側の方で、形状データ取れましたので、この場合ですと、ライノセラスのサーフェイスモデリング等の機能を使っていただいて、この縦やですね、に必要なカーテンウォール、これをデザインしていくというふうなことになります。
レビットと比べてですね、こういった意匠状の見た目のカーテンウォールのような自由な形状を作りやすいという利点が来年のセアラス側の方にあるようなので、そういった機能を活用していただくということであります。で最終的にライノセラス側の方でこういった曲面上のカーテンウォールできましたらば、このカーテンウォールの部分だけをさらにライノセラス側から流上データ化して、インベッターじゃなくてですね、レビットに取り込むということができるようになります。先ほどのキャンパスということになります。従来ですとこれインベンターのファイルを丸ごと渡したりとか、あるいはライノセラスのファイルを丸ごと渡したりとか、そういうふうなことが必要だったんですが、ご覧いただいているより本当に必要な分、建築の意匠状のモデルデータだけを渡して、それにのっとったカーテンウォールだけを作って、そのデータだけをインベンターに差し戻すというふうなことができるわけですね。これはもうファイル単位で、同じような IO 機能、データ交換の機能を作り込めば可能ではあったんですけれども、従来とは違ったアプローチでこれが実現できるようになるということでございます。で、こちらなんですけれども、ご覧いただいているように、一見すると今までもこういった機能あったんじゃないのお感じになられると思うんですが、ファイル単位ではなくて、ファイルの中の一部のデータを使ってコミュニケーションをしているんだと。というところをですね、感じ取っていただきたい、ご記憶いただきたいというふうに思います。ということで、今はちょっとですね、ライノセラスも含めて一部データ交換の情報というのをお見せいたしましたけれども、こういった部分、これからもオートレスクいくつか、例えばデクラの情報を、流上化して、他のオートレスク製品とコラボレーションできるようにするであるとか、優先順位にちょっと変わってくると思うんですけども、こういったことを考えております。当然ですが、こういったデータエクスチェンジの API 公開をしておりますので、皆様自身が特定のアプリとの、データコネクターといいますけど、こういったものを作りいただくことも可能になります。流上データの利点ということであります。ということで、この中でですね、こんなふうにお感じになられているかと思います。現状をご紹介した部分に関しては、データエクスチェンジ、データ交換が主流のデモになっていましたけれども、ビデオになってましたけれども、誰が流上データを作るのか、ファイルから流上データになるのか、するのかということなんですが、今、明示的にインベンターじゃなくて、ごめんなさい、デビットの中から流上化しますよ。コンストラクションクラウドに保存されたファイルを流上化しますよということを指定しています。で、それをですね、流上化した後に相手に取り込むというインターフェースも作る必要があるんですが、そんなふうな形で流上化する、あるいはそれを取り込むというのが非常にですね、意識的に行われています。で、これ、毎回こんなことしなくちゃいけないんですかというふうなことになるんですが、こういった部分、今見ていただいたのは、コネクターというふうな機能です。API を使ってコネクターというのを作ることができます。コネクターを使ったデータコラボレーションというのは、どちらかというと、既存のオートデスク製品や他社製品とのコラボレーションで使えるんじゃないでしょうか。ただ、やはり出てくるのはですね、これ最初から流上データを使えるような環境ないんですかということです。毎回毎回、ビューごとにですね、データエクスチェンジの作成みたいなことをするっていうのは、ちょっとまたワークフロー増えますので、面倒です。ということで出てきたのが、インダストリークラウドということになります。こちらを使っていただくことによって、既存製品の拡張というのもできると思うんですが、もうネイティブに流上データを扱う製品というのがこれから出てくるでしょう、出せるでしょうということであります。もちろん最終的には皆さん自身がこういったデータ構造を持つアプリを作るということもできるはずです。そんなふうな形でインダストリークラウドというのをここで発表しています。実際ですね、去年、オートレスクユニバーシティ、オンラインだけでしたけれども、その場でもうすでにプラットフォームをオートレスクが作るんですということをだいぶ言ってるわけですね。で、1年前にその発表をして、現在このような状態に至りました。ですので、今回9月にインダストリークラウドというのを発表いたしましたけれども、向こう数年かけて細かい機能を実装していくと。
もしかすると、まあ、フローであるとか、フォーマーであるとか、フュージョン、フュージョンという製品も常にありますけども、そういったお客様が実際にサブスクリプションでご購入いただける製品として登場してくるケースもあるかもしれません。あるいは機能として登場してくるケースもあるかもしれません。まあ、これから数年かけてそういった実装が進んでいくんだ。そんな中で、オートデスクプラットフォームサービスの API としてそういったものを皆さんご利用いただける環境が整っていくはずです。で、今現在ですね、まだこれからということなんですが、プラットフォームサービスの中で流上データを扱えるアプリケーション、まあ、薄くしてますけれども、買収したスペースメーカーであるとか、あるいは Fusion 360とか、それに対応するようないくつかのオプション的な機能、あるいはですね、M&E の領域の製品、まあ、買収した製品も含めて、流上データを扱える状態が整っています。整いつつあります。これがこれからどんどん増えていくというふうにお考えください。具体的にはですね、今、ここでご紹介したのはどちらかというと、クラウド系の製品だなというふうにお感じになられていると思うんですが、どんどんとこれから私たちはデスクトップ製品にもこういう機能を盛り込んでいこうとしています。まあ、まだ具体的にどうなるかって私自身も分かりませんけれども、オートキャドしかり、レビットしかり、インベンターしかりということになります。ですので、今までデスクトップっていうと本当に、クライアントコンピューターにインストールしてお使いいただくというのが当然だったんですが、当たり前だったんですが、まあ、それプラスアルファという機能がこれから流上データを扱う領域で増えていくというふうに思っていただいて結構です。ということで、インダストリークラウドの領域でこれからファイルの中に隠れて取り出せなかったデータが自由に取り出して活用できるようになりますので、まあ、皆さん一部の方ご承知いただいていると思うんですが、プログラミングをしなくてもノーコードローコードソリューションというのがサードパーティーも含めてたくさんありますので、必要なデータを組み合わせて何か新しいソリューションを作るということができるかもしれません。あるいはもちろんそういったデータを抽出して機械学習に流し込むことで何かもうちょっと違った活用、データの活用や分析、そういったものに利用できるかもしれません。よくあるんですけれども、BIM データの場合ですね、すべての知的財産のような情報、この継ぎ手は特殊なものを使っていて、これぐらいのクリアランスがないとダメなんだとか、企業の特許に当たるような情報も BIM データの中に入っちゃったりします。そういった部分ですね、逆にそれが入っちゃうと盗み取られるんじゃないかと、懸念されるような企業の方もいらっしゃいます。ですので、流上データを使って BIM のコラボレーションをすると考えてみると、機密情報にあたる部分の流上データを渡さないでおけばそれで済むんですね。必要なところだけ、コラボレーションに必要な情報だけを渡していくというふうな抽出ができます。まあ、これアプリを作成するかのお話なんですけれども、こういった自由度っていうのもファイル単位ではなくなりますので、これから可能になっていくだろうと。それから同じような、まあ、意味合いなんですけれども、ERP とか CRM とか、企業の方が持たれている基幹アプリケーション、ソリューションと結合していくことも容易になります。まあ、ウェブベースで結合するって実際今はできているんですけれども、それに加えてデータを流上化することによって、まあ製品の番号であるとか、パーツ番号であるとか、ベンダーさんであるとか、納期であるとか、そういったライフサイクルの情報も何か一緒に結合して、受発注システムにつなげていくとかっていうことが自由にできるはずです。まあ、こういった部分も含めて、まあ、エンタープライズソリューションというふうに私たちはターゲティングしているのは、そういった意味合いがあるというふうにお考えください。当然ですが、オートデスクはアメリカの会社なので、ちょっといい製品、機能があると買収をしたりします。ただ当然ながら買収した製品は独自のファイル形式を持っていて、オートデスク製品で読めない、書けない。そういった問題は頻発するわけですね。そんな時には相手方の、まあ、そのファイル IO のデータを直接取り込むんではなくて、流上データを扱うというふうなアプローチで必要な情報とコラボレーションができるようになるはずです。まあ、こんな部分でですね、オートデスクはインダストリークラウドというのを導入して、かつプラットフォームだというのを分かりやすくするために、オートデスクプラットフォームサービス、フォージを名前変更したということであります。
で、見ていただくと、法事の時代ですね、ウェブのプラットフォームをベースにして、さまざまなソリューションを構築していただいたんですが、このクラウドストレージというのは単純にファイルを保存する場所として使われていました。これだと私たちが今お話しした内容とはちょっと違います。これが今までのソリューションというか世界ですね。ファイルは厳然として存在していると。ただ、これからですね、おそらくファイルはもちろんなくなったりしませんけれども、ファイルを分解して流状化するというふうなフレームワークをオートデスク導入します。なので、ファイルを目的にしたデータ API、データアクセス API も含めて、既存のフォージが持っていた API プラス新しい流状データを使うデータフレームワーク、こういったものを包括してプラットフォームサービスにしたんだというふうに思っていただいて結構です。ちょっと繰り返しますけど、ファイルというのがなくなったりはすると思いません。今まで通り、AutoCAD だったら DWG とかですね、Revit だったら RVT とか、そういったものはもう当然ですけど継続します。ただ、それに加えて、流状データも扱えるようになるし、API でも扱えるし、製品でも扱えるしという状況がこれから増えていくはずです。で、20年かかんないと思いますけども、しばらく後にですね、振り返ってみると、いつの間にかファイルがなくなっていたとか、ファイルを使う機会が非常に減ったとか、そういった状況になっていくんではないかなというふうに想像できるわけでございます。ということで、これって数年前からオートデスクが言っていたデータアトラセンターと、クラウドを真に使ってでデータ交換をしていく、データを扱っていくという環境が整いつつあるということを意味します。今までどうしてもですね、製品があって、その製品が読み書きするファイルというのを作るというのが開発の主流だったんですけれども、これがデータありきに変わっていくんだということになります。これがいわにですね、オートデスク信頼できるアドバイザーになっていくということであります。方向性としてこうなってますけど、繰り返しますが、既存製品の開発をやめたりとか、ファイルをやめたりとかいうことはないので、プラスアルファということでお考えいただきたいと思います。で、リソースとしてですね、今日話した内容もご承知いただいている方いらっしゃると思うんですが、ブログですね、日本語ブログの方でもご案内をしています。この資料の手法と、もうちょっといつになるかまだ分かりませんが、公開いたします。PDF にして公開しますので、この QR コードのリンクが貼っておりますので、後ほどダウンロードをしていただいて、クリック参照をしていただきたいと思います。いくつかご紹介した内容ですね。名前変更であるとか、インダストリークラウドの内容、そういった部分をご紹介しております。後ほど文字で、ご一読いただくことができます。ということで、これからですね、オートデスクフォージといった部分、ウェブページであるとか、いろいろな場面で、フォージという名前が減っていきます。急にいっぺんにはちょっとできなかったんで、徐々にということなんですが、今年のオートデスクユニバーシティでは、展示会場ではもうすでにフォージという言葉を使っておりません。オートデスクプラットフォームサービス、あるいは ABS という名前にしております。で、ウェブページもですね、これ先週でしたかね。変えていますけれども、フォージと言っていたものをすべてオートデスクプラットフォームサービスに変えています。ビューアーのローディングスピナーなんかも少し変えていますよね。なので、どうしてもですね、パッと見てしまうと、オートデスクフォージやめたんだというふうにとらわれがちになってしまうかもしれませんけど、フォージをやめたんじゃなくて、名前を変えただけです。API は今まで通りお使いいただけますので、その辺はご承知いただきたいと、ご注意いただきたいというふうに思います。で、これちょっとあれですけど、やっぱ余談なんですけど、Fuji を使っていただいているデベロッパーの方にはですね、アプリ登録された方には、ニュースレターというのを英語で毎月送信しております。その中で、8月までは Fuji デベロッパーニュース、コミュニティニュースかしら。4G コミュニティニュースということでご案内をしてきたんですが、これも実際ですね、4G という言葉を使わなくなっています。オートデスクデベロッパーニュースというふうに名前を密かに変えています。密かにする必要もないんですけど。
それから、まあ、こちらですね、1点、これもご注意ということなんですけれども、利用規約ですね、Terms of Service と言いますが、当時の利用規約が APS になってから改定されています。まあ、これちょっと英語でしか確認いただくことはできないんですが、4G ポータルは今までですね、まあ、今 APS ポータルって言ったらいるかもしれませんけど、こちらのフッターのところに Terms of Service というふうなリンクがあります。そこをクリックしていただくと内容を確認していただけるんですが、今までと何が違うかっていうと、トライアルバージョン、90日間無償でお使いいただけるんですが、トライアル期間中に本番アプリにサービス利用で使っちゃいけませんよっていう規約が増えています。これちょっとまあサイレントな情報ではあるんですけれども、今までどうしても90日間の無償枠を使って、違う E メールアドレスを Gmail かなんかで使って、新しく作って、トライアルを繰り返して本番アプリに使っちゃうみたいな人がいらっしゃったようで、そういったことができなくなります。まあ、あくまでコンプライアンス上の規約ということなんで、まあ、見つからなければ使えちゃうかもしれませんけど、まあ、見つかりますんで、インターネットなんで、その辺はご注意いただきたいというふうに思います。ということで、将来的にですね、まだちょっとこれ具体的な日程がわからないんですけれども、4G、あるいは今の APS なんですが、クラウドプラットフォームの API セットとデスクトップの API セット、今までウェブサイトが分かれていたんですが、一つに統合するというふうな計画が進んでいます。オートデスクデベロッパーハブというページができて、そこでデスクトップ API、あるいは APS の API、クラウド系の API を一緒にこう閲覧できるようになるということになります。おそらく来年の前半になると思うんですが、こういったローンチが始まって、最初できるようになりましたら、別途、まあ、ブログの方でですね、ご案内をいたしたいというふうに思います。ということで、前半の最初のセッションで私がお話ししたい内容は以上でございます。若干ショートしていますけれども、次のセッション14時からですね、時間通り開催をいたします。開始をいたしますので、まあ、お戻りいただきたいと思います。それでは最初のセッション、これで終了とさせていただきます。どうもありがとうございました。